ゆっくりしていってね。ゆっくり霊夢だ。ゴールデンウィークはどこに行こうかな。そうだ。アンティオ高校に行こう。ゆっくりマリサだぜ。アンティオ高校って気軽に行けるの？うん。徒歩3分だ。近いね。物件選びの基準だからな。コンビニまで5分、アンティオまで3分だった。コンビニより近いのね。日本人なら基本だ。ああ、そう。ところで今日は何するの？今日はアンチョビの高校生活に密着。アンチョビの喜ぶ行動をシミュレーションゲームみたいに選択肢好感度を上げていくんだ。アンチョビが喜べばハート1つ獲得だ。ほうほう。好感度上げれたらどうなるの？アンチョビとパスタを食べに行ける。それはリアルに？もちろんだ。サイゼリアかデニーズかも選べるぞ。では最初のシーン行くぞ。アンチョビのやられ方が可愛いね。ここでアンチョビに声をかけよう。アンチョビを喜ばせるんだ。どれを選択する？怪我が心配だから1番を選択してみよう。ほう。では結果を見てみよう。お前がアホなだけだ。残念ながら好感度上がらずだ。よってハート獲得もならず、残念。霊夢はまだアンチオ高校の生徒としての自覚が足りてない。もっとノリと勢いを前面に出すんだ。難しいね。では、次行くぞ。翔くん、試合だけが戦車道じゃないぞ。勝負を終えたら、試合に関わった選手スタッフをねぎらう。これが、アンチオの流儀だ。笑顔が可愛い。ここでアンチョビに声をかけるんだ。アンチオの遊戯だからの、3番のブーチェで。ほう。では結果を見てみよう。これは好感度上がったの？おめでとう。好感度アップだ。わかりづらい。ハート2個ももらえた。アンチョビが決めポーズを出したらブーチェだ。アンチョビはノリノリになる。そうなの？アンチョビはかっこいいポージングを取る傾向があるから、アンチオ生徒ならブーチェの準備を怠るな。むしろ毎日ブーチェって言いたいね。では次もハート獲得目指して頑張ってくれ。ここは突撃するしかないかと。とりあえずパスタを茹でてから考えていいか？名シーンだね。ああ、ここでもアンチョビの好感度を上げよう。これは難しいな。ノリと勢いの3番宴会だで行こう。ほう。では結果を見てみよう。ふざけすぎたため、魔法の睨みが炸裂だ。よってハートは没収だ。募集って何？そんなの聞いてないけ。アンチオのノリを魔法の前で出してはならない。よっておとなしく隅っこで座っておくのが正解だ。いや、そんな選択肢。次間違えたらゲームオーバーからの借金だ。ゲームオーバーからの借金って何？では、次のシーン行くぞ。ルーチェ、ツインテールが邪魔です。本来なら二人乗りなのに、これじゃ前見えないっすよ。だったらペパロニ降りろ。そりゃないっすよ。だったら耐えろ。外せばいいじゃないっすか、このウィッグ。ちげえだ。そうだったんすか。ヒゲだったんだね。アンチョビが少し不機嫌だから、ここで気の利いた言葉を言えたら一気に好感度爆上がりだぞ。勝負どころだね。では行くぞ。むむむ。1番か3番か。いや、ここはあえて勢いで2番なのか。どうする？お助けカードを使うか。そんなのあるの？お助け使おう。ではヒント映像行くぞ。じゃあね、ピロシキ。さあ大ヒントだったが、どれを選ぶ？何がヒントだったの？ここは、アンチオの仲の良さから4番で。ほうほう。では結果を見てみよう。お、正解？お前がアホなだけだ。残念ながらゲームオーバーだ。カップル成立ならず。もっとアンチョビの気持ちを勉強して出直してきな。今日も見てくれてありがとう。よかったら高評価チャンネル登録お願いします。またね。次はミポリンチの近くに引っ越すか。